急行車付近です。ご注意ください。IR 四国鉄道お乗り換えのお客様は一つ下の階になります。乗り換え口をご利用ください。13番乗り場到着しました列車をこれ回送列車となります。ご乗車には離れません。ご注意ください。